例えば、最初、スコアの付け方、まず付け方ですね、ちょっと、ここに分ゲージを書きまして、これスコアの付け方なんですけれども、僕あくまで僕の付け方なんですね。自分が分かる、後から見ればいいんで、例えば6点ですけど、ここにチェック、これ。6点以上で 0.5 点刻んでいる。例えば6.5の時は、僕は6点にこう入れます。そうすると自分が見たとき、ごちゃごちゃなって、これは6点なのか6点が見やすいですよ。7点の時はここにこの斜めに入れます。カッピングってこう最初熱い時から見ていって、冷めるまでずっと見ていくんで、途中で変化するんですね。例えば6点をつけてて、6.5になりました。こうしますよ。そしたら、SCA の線にある大体こういうふうに書いてくださいと言われるんですよ、矢印。今、6.5ってなった時にですね、6.5って書いて、修正したものについてはこう書いてます。丸して。で、普通6点のまま終始6点のもらったものについては運動。そして、こんな感じで書いてますね。いろいろ書けたらあるんですけど、後から見てこう上がったか下がったか分かることがすごい大事なので、こんな感じで、すごい自分の中で見やすいようにつけてもらえる。で、例えば、輪郭とで、ツイート作って、これです。ノンスキーこんな感じでツイートします。これの合計点を計算するんですけれども、今1問目の6点なので、6点ベースの合計かなという考えなんです。6点ベースだと全部で84点になるので、そこから1点、2点、3点、これがもう81点する計算です。これいちいち足さなくてもこんな感じで計算できます。なんで全部オール6点も出たら88点なので、そこから6点が2つあれば87点です。こんな感じです。計算しやすいです。これだと最後の終了です。こんな感じします。アロマと下から動画です。アロマなんですけれども、アロマとフレーバーが違ってですね、アロマと担当のカップを決めて、自分がこの同じサンプルを複数あるので、本当は1人近くなんですけど、自分のカップを決めてアロマ。アロマっていうのはこう入れるとだんだん弱くなってしまうので、液体になったらもう他の人のカップももちろんどれもです。アロマのどう使うかなんですけど、例えば、ドライって今の状態で香りを強化するんですけれども、まず強さ、たまに強かったらいいですけど、それだと2ぐらいです。ここにチップを入れます。これは強さです。で、こっちに良さが起きます。良さが、一応、公式がマイナス3からプラス3までつけられるんですけれども、0から3しかつけないんです。で普通、1から3ぐらいなんです。例えば、普通だったらプラス1。強さをここにチップ入れて、良さをここに。その下に、2行ぐらいこうあるので、ここにプロファイルがあるんですけれども、例えばドライの時に、これナッツの香りがしました。例えば、グレープの香りがしましたので、これもちろん最初そんな英語で共通言語で決めてこないので、自分がさらされているものとか、飲んでいるものとかで表現を書いてあげることが大事です。ここはなんでこれスコア最後早いんですけれどもって話なんですけれども、例えばこのプロファイルについては後でフレーバー以降のハッピングするんです。ここでそれ非常に参考になるんです。後からここでナッツだったら、そういえばナッツってあるよなっていう気づくのがあるので、あとここについても、明らかにこれプラス2、プラス2、プラス2、ドライとか、プラスとかついてたら、いいコーヒーに結構プラスより高くなるので、後では参考になる。1点目のところだけというと、この2つと、フレーバーについても、もちろん点数もつけるんですけれども、プロファイルをもちろんスコアは時間とともに修正を行います。
冷め切るまでの量が、50分から1時間ぐらい煮ます。で一番大事なことがその下で、その鉄とつけた指を後から自分で思い出せる。で、完璧にマニピュレーションでこのことだったっていうのを、スコアを手を挙げてそういうことするので、その時にその理由を説明できることが理由がありまして、これはちょっと、こういったことなんで、後から読んでみます。こんにちは、遅くなりました。ありがとうございます。注意点にします。読んでみて、これ2番の数字なんですけど、名前あるんで。ああ、です。なってしまうと、それに引っ張られるんですね。意外がなってしまうので。なので、最初1周目もしても分からないから、順番に3分、3分、3分、3分にいくんですけど、分かった時点で、順番にみんなが書いてあげると、きれいなコーヒーがアップしてあげると、割ると、全部は、甘さの強いコーヒーっていうのは、これやすいんで、甘さの好きなコーヒーが、きれいで甘さのないコーヒーが、ずっとまた、すみません、帰っていいですか。前に左右すればいい。そうですね、これもここに書いてないんですけど、カッピングするときには、姿勢もすごい大事で、こうやって元でやるんですね。できるだけ吐き出しカップもあるので、持って、ここに巻いて、青いのしかないですけど。すみません。吐き出すんですけど、吐き出すまでのタイプを自分の中で一気に取りすぎる。それを変えてしまうと、なんか余韻がその時だけ長くなってしまっているので、例えば自分の中で1秒で吹き出すって言ったら、ずっと1秒で吹き出す。説明が終わってしまいましたけど、こんな形で、ちょっと準備をしますので、今、ちょっと取り入れてもらいますと、はい、じゃあ、始めましょうか。また分からないかったら、聞いてください。せっかく集まるからホームページ見たらイベント出店されてるそうです。そう、時間がずっと締めたんです。今日カッピングスプーンを持ってない方いらっしゃいます。これもしいるっていう場合500円で販売できるんで、これ買いやすくなるんですよ。やってみて、自分のスマートフォンの方にやってみたいなって言ってください。聞いてもらえますか。
同じカップで絶対洗わないといけない。まあ、違うカップに行くときにもちろんコーヒーをするっていうのはあるから、そのラジオが始まりますし、まあ、衛生士の問題で、いろんな宝石の方にいらっしゃる。全部一番ちょっと違うので、一番上が1どちらかさん